にちは、ゆかりです。手放すときってこれ本当に必要かなよりもなんだか手放せないな、そう思うことの方が多い気がしています。高かったから、好きだったから、もったいないから、いつか使うかもしれないから。理由はその時々で違うけれど、手放せない気持ちにはちゃんと理由がありました。今日はそんな私が手放して後悔しなかったものを4つお話ししてみたいと思います。手放して後悔しなかったものの一つが高かったから残していたものです。昔は一生ものだから、清水の舞台から飛び降りる気持ちで、そんな風に思って高価なものを買うことがありました。もちろんその時は本当に気に入っていたんです。でも実際に暮らしてみると生活に合わなかったり、思っていたほど出番がなかったり、それでも手放せませんでした。理由はシンプルで高かったから。せっかく買ったし、こんなに高かったんだから、そう思うと使わないことよりも手放すことの方がもったいないと思っていたんです。だからクローゼットの中で大切に保管して、たまにお手入れをして、でも今思うと一番保管コストがかかっていたのは毎日使う服ではなく、ほとんど使わない高価なものでした。思い切って手放してみたら意外なくらい後悔はなくて、むしろ高かったから残すという判断をしなくなったことの方が私にとっては大きな変化でした。今は値段ではなく、今の暮らしで使っているかどうか、それを基準に考えられるようになりました。2つ目はデザインの強い服です。昔は柄や刺繍、唯一無二のデザインに一目惚れして買うことがよくありました。見ているだけで心がときめくような服。でも不思議と毎日手に取らない。理由は一つではなくて、刺繍が繊細で気を使ったり、洗えなかったり、着心地が少し気になって頑張らないといけない服だったり、暮らしの中では少しハードルが高かったんです。それでも手放せませんでした。だってその服を好きだった気持ちは本物だったから。だから私はすぐには手放さずに、一度見えない場所にしまってなくても困らないかなと実験することを何度もしてきました。そうして時間をかけてみると、好きじゃなくなったわけではないことに気づきました。ただ今の暮らしには役割がなくなっていたんです。デザインの強い服って1枚でコーディネートが完成するくらい存在感があります。だからこそ心がときめいて衝動的に買ってしまうことも多いんです。今でもその服に感じたときめきは覚えています。でも私のクローゼットには限りがあります。だから特別な日に着たい服は残して、それ以外は感謝して手放すことにしました。今の暮らしで出番の少ない服を持ち続けるよりも、今の暮らしに合う服だけ残ったクローゼットの方が私には心地よかったんです。3つ目は部屋着という考え方です。昔は外で着なくなった服を部屋着にしたり、家で過ごすための服を持っていました。家ではリラックスできる服、外ではお気に入りの服、そんな風に分けるのが当たり前だと思っていたんです。でもある時ふと思いました。そもそも私はどうして部屋着を持っているんだろう。家だからリラックスできる服を着たい。それはわかる。でも私は外でも着心地のいい服を着たいと思っている。だったら家でしか着られない服を持つ理由って何なんだろう。よく考えてみると、部屋着って外では着なくなった服を着る場所になっていることも多い気がします。
私もそうでした。まだ着られるから、もったいないから、そんな理由で残していた服を部屋で着ていたんです。でもある時ふと思いました。人に会う時に着たいと思えない服を家では着たいんだろうか。もったいないから着る、その考えの方がなんだかもったいない気がしてきたんです。そう考えるようになってからは部屋着を持つことをやめました。今は家でも外でも着たいと思える服を選ぶようにしています。もちろん特別な日にしか着ない服はあります。大切な服や摩擦を避けたい服。でもそれ以外は基本的に家でも外でも着られるものだけ。そう決めたらクローゼットはすごくシンプルになりました。それだけじゃなくてご近所用の服という考え方も自然となくなりました。コンビニに行く服、スーパーに行く服、そうやって服を細かく分けるほどクローゼットは増えていく。だから私はいつでも一軍の服を着ることにしました。お気に入りの服を着る時間が増えて、もったいないから着るという感覚もなくなりました。私にとって一番大きかったのは部屋着を手放したことよりも、もったいないから残すという考え方から解放されたことだったのかもしれません。4つ目がストックや色違いです。着心地が良くて自分に似合う服に出会うと、もう1枚買っておこう、色違いも欲しい、そんな風に思うことがよくありました。お気に入りだからこそもっと長く楽しみたい、失いたくない、そんな気持ちだったんだと思います。でも何度もそれを繰り返して気づきました。暮らしは少しずつ変わっていく。どんなにお気に入りだった服でも、体調が変わったり、考え方が変わったり、生活が変わったりすると、少しずつ今の自分と合わなくなることがあります。色違いを買っても結局一番手に取るのは最初に買った色だったり、ストックを買っても着る頃にはもっと好きな服に出会っていたり、だから私はストックも色違いも前よりずっと慎重になりました。色違いを買うのは違う色だからではなく、何か役割が変わる時だけ。例えば夏は黒よりも白の方が快適なので白を選ぶことがあります。そしてストックも本当に毎日着るぐらい気に入ったものだけにしています。でも未来の自分のことは今の私にはわからない。未来のために増やすことよりも今のお気に入りをちゃんと着ること、その方が今の私には心地いいと思うようになりました。ここまでお話ししたのはあくまで今の私が手放して後悔しなかったものです。だからといって高いものが悪いとか、デザインの強い服を持たない方がいいとか、ストックを買わない方がいいというお話をしたいわけではなくて、私も今でも高い服やバッグを買うこともありますし、デザインのある服も好きです。ストックを買うことだってあります。でも昔と違うのは、欲しいという衝動的な気持ちだけで選ばなくなったことです。今の自分に本当に必要なのか、今の暮らしに合っているのか、それを考えるようになりました。私は物を減らしたいわけではなくて、今の自分が心地よく暮らせる量や選び方を探しているだけなんです。多分それはこれから暮らしが変わればまた少しずつ変わっていくと思います。だからこれからも持つ、手放すにこだわるのではなく、その時の自分に合った心地よさを大切にしていきたいと思っています。そしてまた暮らしが変わったらきっと手放せるものも少しずつ変わっていく、そんな気がしています。